おはようございます。共通テストの問いの1、短文解釈を極める、今日もやっていきたいと思います。さあ、本日はこの短い棒線にしてみましたが、非常に非常に非常に大切な単語の知識になるのではないでしょうか。早速問題に回答してみましょう。さあ、よろしいでしょうか。早速解説をしてまいります。今回の都甲祭り詩、品詞分解すると2語編成になってますね。下の詩は過去の助動詞ですが、ここは全く差が出ないので気にする必要性はなさそうです。ということで、上の都甲祭る、これすっごく大事な古文単語ですよね。もともとはお使えする、お使え申し上げるという謙譲語ですが、他にも意味がいっぱいある、そんな古文単語イメージできてますか？今回見ておきたいのは、歌を読むなんていう前後関係を踏まえてあげると、お使えするという古文単語ははっきり言って文脈に全く合いませんよね。ってことで、選択肢では1番、これはすぐにバッテンを打ってあげてください。そしてもう一つ、しっかりと都甲祭るを謙譲語であると認識していれば、選択肢を見た時に、はい、この2番とか3番の選択肢に書いてあるなられた、なさった、これすべて尊敬語扱いになってしまってますよね。このあたりからしっかりとバッテンを打てるようにすると、敬語的な観点からも切れます。ということで、最後の2択は批判するのか、お読みいたすのか。で、ここで大切なのが、都甲祭るという古文単語はお使いするの意味以外に漠然と謙譲語であることを表す。現代語訳のテンプレは何々し申し上げるとか何々いたす、つまりこれはどちらも条件としては満たしているんですよ。この都甲祭るの使い方は非常に大切なので、次第で使う、二次で使うよっていう人も、都甲祭る意味いっぱい作れるからねっていうことは必ず覚えておいてください。その上で改めて前後関係を見てみると、男どもの歌をなんとかかんとか定家が読んでって書いてます。歌を読む話をしているので、少なくとも批判し申し上げたというのは文脈に合わないですよね。まあ、だから文脈違いということで、4番の選択肢は切ってあげるべきですね。よって今回の選択肢5番のお読みいたした、これが正解であるということをしっかりと求めてあげましょう。なかなか復習しがいのあるいい問題だと思いますので、都甲祭る覚えてなかった人はメモっておいてくださいね。ということで、今日も一日頑張りましょう。いってらっしゃい。